こんにちは。こんにちは。今回はアウトラスト2体験版をプレイしたいと思います。それでは早速やっていきます。主人公はカメラマンのブレイクさんみたいだね。あとはあまり役せない。とりあえずアリゾナ砂漠に調査しに行ったっぽいね。Here, let me try a version that can serve as an intro for the whole piece. Tell me when we're good. Okay, we're good. 2 weeks ago, a young woman was found wandering2週間前に裸足でさまよっていた若い妊婦が発見されたのか、高速道路の近くで一人か。早速トラブルみたいだね。エンジン故障したっぽいな。この十字架は何だろうね。めっちゃ燃えてんな。よく見たら逆さまに設置されてるね。どういう意味だろう。ググってみたところ、逆さまの十字架のことを聖ペトロ十字というらしいね。キリストの弟子であるペテロが処刑される際に、自身がキリストと同じ状態で処刑されるに値しないとして、逆さまの十字架にかけられることを希望したのが起源らしい。そういう話があるんだね。早速転んだね。メガネ取れたな。結構ぼやけてるね。視力 0.01 といったところか。こんな真夜中にメガネ落としたら、見つけるときかなり大変だよね。一応月明かりで照らされてる分マシか。なんとかメガネ見つけたね。この時にメガネ壊れてたら超絶望的だね。最後まで画面ぼやけたまま進まなければならなくなる。それだとただのクソゲーになりそう。アイテム拾ったり敵倒したりするなど、とにかく全ての行動に苦労しそう。ただ、一部のシーンだけメガネ取れちゃって、その間だけ禁止の状態で動き回らないといけないイベントがあったりすると、意外と面白そうな気がする。とりあえず動かせるようになったので、やっていきます。操作は一応、一通り予習しておきました。ということは、ある程度は進めたのか。いや、開幕すぐ近くの小屋の前で操作練習してただけだから、その先は初見です。あれがその小屋か、中はどうなってるの？一応調べてみたんだけど、何かで塞がれてて開かないみたい。I'm lost. And hurt. 主人公以外は誰もいないのかな？どうだろうね。前作はどんな感じだったの？実は前作を全くプレイしていないのです。そのため、今作の体験版が初プレイになります。とにかく怖いグロい気持ち悪いといった情報しか知らないです。そうだったのか。まあでも何も知らない方が楽しめるからいいでしょ。とてもワクワクしてきた。さて、あたりを探索してみますか。うわ、サボテンにダメージ判定あるんだね。これってひたすら触れるとどうなるのかな。死んだー。あの程度で死ぬとかブレイクさん貧弱すぎる。まあでも、さっき崖から滑り落ちたばかりだから、何気にダメージが蓄積してたんじゃね。いや、それでもあれくらいで死ぬのはおかしいでしょ。まあ、そこはゲームだから気にせず先に進みましょう。とりあえず気を取り直して、周辺探索してみます。なんか右上の電池の形したゲージ、サボテンで死ぬ前は半分以下しかなかったような。死んだら回復する仕様なのかな。一応、このカメラの電池は、暗視モードにしてる時に早く減っていくことは確認してます。そうなんだ。電池の残量に気をつけながら進まないといけないんだね。電池切れたらどうすればいいのかはまだわからないです。多分どっかに電池落ちてたりするんだろうけど。初めての住居訪問だね。誰かいないかな。なんか人いたとしても、この雰囲気だとまともな人いなさそうな予感はする。人いるね。でも生えたかってるってことは。死んでるね。虫きめー。壁張っている虫も作り込みすごいね。なんかアイテムあるよ。バッテリーって書かれてたね。右上のゲージ横の数字が2になったから、カメラの電池だったみたいだね。これでしばらくは持つね。この扉調べてなかったな。うわ。誰かいるみたい。開けてください、お願いします。敵だったらどうするんだよ。さっき人死んでたでしょ。扉塞がれた。諦めて先に進みましょう。この柵の向こうは何があるのかな？小屋があるね。ああいうところにアイテム落ちてそうだね。何もなかったみたい。残念、次行きましょ。
第一村人発見。なんか様子変じゃない？口元えぐれてた。しかも後ずさりしてどっか行ってるし。これは関わるとまずそうだね。てか左の方からもなんか人の声聞こえるんだが。いたこれは完全に狙われてますわ。早くここから離れないとやばいですわ。目が光ってるな。絶対後で一気に襲いかかってきそうだな。女の人の叫び声聞こえた。他にもまともな人いるみたいだな。さっきの叫び声の人と会うイベントあるかな。できれば会ってほしいな。牛の死体かな。内臓えぐり出されてるね。また誰かいた。棒みたいなの持ってたな。これはもうそろそろ襲われるフラグでしょ。そういやまだ主人公武器持ってないよね。いつ手に入るのかな。おそらく戦闘入った時に、主人公が偶然棒切れとか銃とか見つけるパターンか。もしくは、何も武器なかったりして。ドラム缶に隠れることができるのか。隠れる場所があるということは、これは逃げゲーなのでは。なんかそんな気がしてきた。一つ目のバッテリーが切れそうだな。そろそろもう一つバッテリーが欲しいところ。暗視モードじゃなくても見えるところがあるなら、なるべくそこを有効活用したいところだね。この家には入れるかな？誰か助けてください。誰も助けに来ないでしょう。ハゲのおじさん発見。何かしらの宗教の教祖に見えるな。バッテリー落ちてないかな？住居内の足音めっちゃリアルだな。雰囲気でまくりだね。お、ベッドの下隠れられるのか。アイテムは？さすがにないか。さっきクローゼットあったよな。そこ調べてみたら？ここも隠れポイントだったみたい。これだけ隠れる場所が豊富だと、やっぱこのゲーム、武器が存在してないような気がしてきた。完全に逃げゲーとしか思えないな。何でもいいから何か武器あると安心する。ちょっとこのゲームについてさっきググったんだけど、逃げゲーだねこれ。やっぱりそうか、まあ体験版だからなんとか最後までやるわ。窓開けられるみたいだね。ドアーカラスかよ、心臓止まるかと思ったわ。同じく私も心臓止まりそうでした。扉開かん、窓からか。なんかドアがギーッと開く音してるんだが。誰かいるのか？いるならさっさと出てきなさい。じらされる方がよっぽど怖い。すごいガタガタ音鳴ってるな。そろそろ襲われるのか。よく見たらこのドア半開きだな。超怖い。誰もいなかった。もう一つドアがあるね。ダメか。またハゲのおじさん発見。二回目だな。重要人物だったりするのかな。そろそろ外出てみますね。しゃがんで通れそうな場所発見。布がかかってるね。なぜこんなところに。これだけ見てもよくわからないね。めちゃくちゃクレー。なんか左右に十字架立ってるな。 BGM 怪しくなってきた。なんかカサカサ音してない。ただの風のせいであってほしい。何この建物。サタナス、イニミカルデイ、全くわからない。とりあえず中入ってみます。空気変わったな。めっちゃ怖い。あれ何？本置かれてるな。調べることはできないのか。無理っぽいね。ズームしてみても何書いてるかよくわからない。後ろの仮面みたいなのは。なんだろう。見ていてすごく気分悪い。仮面の下は胴体か。妙に作り物には見えないんだが。血が飛び散ってるな。
確実に誰か生贄にされてますやん。あの仮面かぶった死体みたいなのが犠牲者なのかな。うん？なんだあれ？死体だらけ。マジか。これどう見ても子供の死体だよね。おいこんなところに大量に生贄が。これはやばいですわ。てかそんなにズームしないでー。こういうの日本のホラーゲーではなかなか見れないから、じっくり見ておこう。いやいやもう十分見たでしょ。さっさとこの場所から出ようよ。さすがに気分悪くなってきた。先に進みます。死体踏んづける音してるやん。なんだあれ？馬のおもちゃか。大量の子供の死体の次はこれですか。子供の幽霊でそうで怖いわ。なんか井戸みたいなのも見えるね。人の声聞こえるな。遊具も勝手に揺れてるし。いや、多分風のせいだと思われ。なんかこの井戸怖いな。先に周囲調べてみようか。左からめっちゃささやき声してるんだが。この井戸から聞こえてるっぽいな。うわぁ。何この長い舌。引きずり込まれる。もしかしてこっちイベント。いや、死ななかったみたい。なぜ井戸からダクトに通じてんだ。これって、早く行かないとさっきのにやられるのかな。急げ急げ。てかバッテリー少なくなってきた。次のエリアにあることを信じるしかないね。それにしてもこのダクト、継ぎはぎ部分からネジが飛び出てるんだが、これ通るとき絶対服に引っかかるだろ。ついでに怪我もしそうだな。なかなかえぐいダクトですわ。お、あんなところに穴発見。早くここから出てバッテリー探さな。うわうおぉ、これは絶対痛い。まったく。さっきからびっくりイベント多すぎる。さっきなんかいた。マジで、よく見てなかったわ。よかった。なんとかバッテリー見つけた。主人公めっちゃぜいぜい言ってますやん。誰だ？ダクトから聞こえたような。変な建物に入ったと思ったら、大量の子供の死体見せつけられて、今度は井戸に引きずり込まれたと思ったら、なぜかダクト内を這うことになって、やっとダクトから出られるかと思ったら、急にダクトの継ぎはぎが崩れて、そしてなぜか今は学校の教室っぽいところにいる。死体見せつけてたのはお前だけどな。それにしても、ここは地下なんだろうか。井戸から落ちてきたから地下のわず。でも普通、地下に学校なんて作らないよな。さすがに廊下は暗すぎるね。暗室買うしかない。たくさんロッカーあるね。なんか閉まる音したよ。こんなシチュエーションだとめっちゃ怖いよ。ロッカー調べられるね。なるほど、隠れポイントか。こんだけ大量に隠れるとこあるなら、これは確実に何か来るでしょ。確かに、変な化け物にも襲われたことだし、そろそろ死にイベント来てもおかしくなさそう。それにしても本当に怖い。早く帰りたい。ちょ、さっき影が横切ったよね。確かに見えた。教室で見たやつと同じっぽい。また不気味な笑い声。さすがに何回もこういうイベント経験すると、若干慣れてきたかもしれない。慣れただと。あ、ごめん。やっぱ慣れないわ。めっちゃ何かいそう。うや。何もいなかったか。しばらくこういったイベントばかり続くのかな。ほんと、じらしてくるよね。なんかオルゴールあったよ。こんな暗い廊下でよく鳴らせますね、ブレイクさん。これだけ。さっきなんか通った。ちょ、ロッカー勝手に開いたり閉じたりしてるやん。やばい、これは早く何かしないと死ぬのでは。さっきから何回も目の前を影が通り過ぎてる。どっか逃げ場所はないのか。とりあえずロッカーに逃げてみる。
やばい、ロッカー荒ぶってきたー。マジか、そこ開かないのか。最初の教室に逃げるしかないんじゃないか。逃げ場所はどこだー。教室閉まってるんだが。マジっすか。一応、音やんだみたいだし。もうそういうのやめてー。今回で一番心臓止まるかと思った。なんかロッカー光ってる。入れそうだな。また謎の影いた。さっき脅かしてきたやつかな。てか来た道なくなってる。サイコブレイクみたいに超常現象起きてるな。井戸から落ちたはずなのに外が見える。雪降ってたっけ？いや、降ってなかったよな。今いる場所って本当なんなんだろうね。主人公の幻覚だろうか。大量の子供の死体見た時から精神的におかしくなって、それが原因で幻覚幻聴に悩まされてる可能性ありそう。確かに、リアルであんな状況に遭遇したら、正気保てる自信は全くないわ。女の子いた。何かから逃げてるな。逃げてきた方向に化け物いるかも。いや、右から叫び声するから多分左側にはいないはず。首吊られてる。下の長い化け物か。これはもう助けようがないですわ。うお、びっくりした。女の子がただのおとりで、こっちから何か来ると本気で思ったわ。同じくそう思った。うわぁ。引きずり込まれたぁ。今度はこちらがターゲットにされそう。ロッカーに隠れておこう。やっと出よう。特に動く気配がないな。でも BGM がすごく怪しいです。手が出てるな。これって通ったらダメなやつでは。消えた。ここは開かずか。ということはあのドアしかないな。え、まだいるやん。職種決めー。暗視モード解除すると見えなくなるね。長いしすぎて逆に襲われたら嫌だから、次行きましょうか。ちょ、死体、ビニビニビニ。あーあ、これはさすがに死んだか。階段から突き落とされた。これは痛い。逃げろ逃げろ。出てる。出口どこ？もう一人いたのね。見えてなかったのか。死んじゃった。これどこからやり直しだろう。さすがに直前からじゃない？直前からだったね。今度はちゃんと逃げ切ってやる。外に出たな。とりあえず道なりに逃げればいいか。いや、無理っぽい。とりあえず草むら入ってみたけど全然前見えない。これじゃあどこ逃げればいいかわかんねえ。これ本当に逃げ切れるのかな。逃げ切るまでひたすら覚えゲーだったりして。いや、さすがにそれはやりすぎだろ。そんなゲームバランスにしたらホラーというよりただのイライラゲーになっちゃう。割と都合よく逃げ道にたどり着けるようにしてくれてないと、いろんなプレイヤーがここで積んじゃうよ。確かに、とにかく信じて前に進んでみるわ。どうしよう、目の前に敵が一体。やり過ごすしかないでしょ。やばい、こっち来てるよ。もっと離れて。やばそうだからもう立って逃げるわ。ちょ、さすがにそれはバレたんじゃね。マジでどこ行ったらいいかわからねー。道発見。そこ乗ってさっと飛び越えられるんじゃね。行けた。確かに都合よく抜け道あったね。来てるぞー。逃げろー。
なんだただの明かりか。左も右も敵いるやんけ。これはもうくっきりしかないでしょ。手上げ取れたー。ブレイクさんやばい、早くしてー。なんかったー。あーあー、いてー。どうまたさっきトラウマになりそう。体験版はここまでか。そのようだね。今回はとにかく精神的にやられたね。いろいろ追い詰めといて最後であれだもんね。とりあえずクリアということで、これで終わりにしますか。ご視聴ありがとうございました。